自分らはイゴ取りって呼んでますけど、この魚がたまる部分だけ新品にしました。自分は定期的に月一遍変えてます。魚の入りが全然違うんですよね。台風明けなんでオカメちゃん取れてるかと思ったんですけど、なんか増えてますね。こいだとこが多いとこだっただけなのかもしれません。うわ、こっちおらん。おっと、やばいのかこれは。でも赤ゲタは見えてますね。もうちょっといたような気がするんですが、下の方に。あ、でもいましたいました。おっとおっと、よかったよかった。少ないけど追ってくれただけで、しかも1キロ。ラッキー。あ、これはもう早めに逃がしましょう。だったら今日もおかず、夏もいろんなおかずを取りますけど、マナガツは取れないんでね、買って食べてますけど、でもこれの刺身に勝てる刺身が今んとこ見当たりませんね。夏は刺身としては自分はもうこれがナンバーワンですね。もう一匹やった。もうこれで朝飯は確保できました。2段目です。なんかすごいガサっすね。クラゲ四つ手かな。船前行きません。うわ、モモイラか。オカメちゃんっすね。これは何も入ってないでしょ。台風来たからないと思ってましたけど、これ時期来たら入るんですね。これ参ったな。時期が来るとちゃんと湧くんですね。本当にいらんもんまで。これは何も入らんでしょうね。もうしゃあない。ここはやってもしゃあないな。これはダメだ。これでは何も入りませんね。ここはダメです。もうちょっと移動。毎年のことなんですけど、これはもう本当に拾うもん何もいない。エビ1匹おらん。イクレの1番。大ダコチャンス。しかしない。おお、素晴らしい。さらにナイス。素晴らしい。そしてさらに1キロ8。やっといましたね。にしても網を新調したにしてはちょっと飲み込みが悪いですね。ただ2匹ともめっちゃ綺麗なんで、多分最後ら辺に入ったから飲み込まれてなかったんだということに しましょう。ここならオカメちゃんもないしやれそうなんで、これにやりましょうか。この下からゲタが出てくると思います。夏だけにあっちこっちで花火上がってますけど、 GoPro には映らないですわね。結構絶景です。
悪くないですが、ゲタが少ないですね。そもそも今日流し塩っていう塩なんですけど、この流し塩っていう塩でも本当20年間魚がいたのは本当に2回だけですよ。だいたい10点満点でいう4点ぐらいの量、中には1点ぐらいの量もありますけど、だいたいもう4点以下ですね、流し塩は。まあ流し塩でこれならいいとしときましょうか。今上り塩なんで、下りになったらゲタ出るかもしれません。だいたいいつもゲタ下りの方が多いんですよね。なんかここ 2,3 年、昔はゲタといったらもう上り塩だったんですけど、もう車庫もカニも全部上り塩でした。ほんとそれが不思議でならないです。だいたい一年中上るのが良かったんです。春と秋の塩が変わる時があるでしょ。朝の塩と夜の塩が変わる時、あの時だけ序盤によって下りの方がいいことがあった程度です。今日も平おっかなこれ、おかずに美味しかったんで。ですからね、普通でも盆前って 1.5 倍相場ですけど、台風で1週間もうみんな休んでます。もう 1.5 倍では効かないと思います。明日の位置では寄島から都会に出てる人は小さい頃カニを食べまくってますんで、盆に帰ってきた時はカニを食べたいと思っているに違いありません。ですからすごい相場すると思います。親戚もたくさん来るんでおかずに取りますけど、でもいい網はやっぱゲタが多いですね。ここに素晴らしい。上りが和らいでくると増えますね、やっぱりゲタ。果たして下りに行きだしてがっつり増えてくれるのかどうかですね、ゲタが。ただやっぱりカニはそう何番も続かないですね。もう時期で時期だけに秋のカニ待ちです。秋のカニももう全然いない年っていうのが3回ぐらいありましたけど、ここ5年ぐらい全然いない年はないですね。見ました、ピンク一緒か。なんか今回はやたらもっこりしてますね。かといってなんかたくさんコチが入ってるようにもないし、ナイスゲーター。ああ、こっちも降りれない。道具がただ単によくそぐって技が多かっただけの。
側へ行けばこっちがいるんですけど、ゲタがいない感じですね。しかも結構いますね。でもゲタゼロ。たくさん取るのか、ゲタをたくさん取るのか、真ん中や辺やって両方そこそこ取るのかの3択みたいですね。1つ、2つ、3つ、4つ、6つ、7つ。ですがゲタゼロ。あとはちょっと周りの船次第、あっちへ行きたくても船がいて行けない時もありますので。見た時がっかりしましたけど、これはさっきより多いですね。ただまあ明日は1の相場がめちゃくちゃいいのがもう確定なんで、ゲタを取った方がいいかもしれませんね。なんかガサが多いですけど、こっちでよかったです。取らせてくれない、全然取らせてくれない。おーい、よいしょ。うわ、全然口が開かない。なんでこれ、なんで口開かんの。ゲタが増えるんかと思いましたけど、だんだん夜中に向けてこっちが増えてますね。ただ今回はこの台がポンポンポン、これはきりないかな。台が数本見えてるんで、ショーでもなんかでかいですよね。さっきよりいいんじゃないですかね。数もさっきより多いかもしれません。も大きいのが入ってますし、まだ出てくる。おお、そうかに来ましたね。迷惑も来るし、さすが潮返す時間。敵もいなかった2目までです。でも1キロあるんで。カニ来ましたね。ダブルで、今日まだ小さいの1本だけだったんですけど、ハモも来ました。やっと潮から来たらこういうもんも来るんですね。
ハモでも大事ですよ。もう5枚なんで。チャポン。もう1枚出てきました。爪なしですけど、そろそろクーラーがいっぱいになってきたんで、もう行けないといけませんね、こっちも。潮が返す時間ですね。ちょっとバッと入ってくれることを、できればカニが入ってくれることを期待しましょう。うわっと来るでしょうか。やっぱり下りでも潮の返しはいいみたいですね。しかも台がこれだと2キロ、ちょっと安い気味ですけど 1.8 かな。お、また台。自分は下りになったら下駄がブワッとくると思ったんですけど、なんとこっちでしたね。でもこれだけ台がいてくれるとかなりナイスですけど、台だけで5本、めちゃくちゃはかどります。いや、いらんもんがひらめか思うからでかいわ。怖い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 。マジででかい。これ美味しいらしいんですよね。食べようかなと思いますけど、いくらでもでかすぎるなこれ。生きないと食べれませんしね。池場に入らんでしょこれ。あと3番やって帰りたいと思います。クラゲ、これが困るんですよね。汚い、もう死んでますね。あ、でもこっちいないですね。やっぱり下りが行きだしたらゲタも入りましたね。でハモが入りだしましたね。ああ、これは綺麗な素晴らしい。ハモもね、多分ね、明日は多分すごいと思います。下り行きだしたらやっぱりゲタも出るみたいですね。大きいの出てきました。超ナイスですね。到着。4時40分到着しました。はい。夜が明けませんね。開きません。今日もクーラーの中はパンパンです。おお、すごい。ただちょっとこっちの台が少ないかな。この間より。あと赤ゲタはかなり多めです。おお、やりました。いつもに比べて。でこっちが1、2、3、4、5、6、7針だもん。今年は飛び魚全然見ません。ああ、そうなん。もうぴょんぴょんと見入るわけで、いつも8月だったら全然見ます。なんでじゃん。他には少なめ。エビも入ってますけど、ちょっと間違えてアマテ入ってますけど、あれはおかずです。はい。終わりました。大ダコを移すの忘れてました。あれも。ちょっと忙しかったんで。おかずは精巻きとか殻が出てるホウボウとかあるんですけど、これはおかんのおかず。直売所行ってみましょうかね。はい。今日はゆじぽんママさん直売所の担当なんで、
ちょっと急がないといけませんけど、はい。ゆうおママさん、なんと女性部の副部長やっておりますので。終わりました。終わった。終わった。あれ、また立候補せんがいけんの。だってね。前回も残念ながら部長に立候補したんですけど、すいません。部長に立候補したけど落選して副部長になった。すいません。あれ、なんで副部長になったんでしたっけ、あれ。じゃんけんで負けたから。あ、じゃんけんで負けた。どうしよう。どうしよう。こっちの駅じゃない。知る人だ、知る腹。ハモの腹。狙って買っていく人もいます。これ2人か唐揚げかね。晩ご飯です。工房で土手作ってます。キスをね、刺身にしました。工房はいつも食べてるんで。甘い。皆さんもキスはよく食べてると思いますけど。赤つきわしの唐揚げです。ありがとうございます。ありがとうございます。さらに来ました、お酒のお供。全部お酒の玉で。全部お酒のお供です。生があったらね、一番良かったんですけど、生があればもうお刺身を丼にするんですが、もう冷凍しかなかったのでいただきます。冷凍でも日にちが経ってるわけじゃないので、やっぱり十分美味しいですね。帰って寝て起きたんですけど、これがなかなか寝れないんですよね。3時間しか寝ておりません。そして今日晩また行くとなったら大変ですが、今日から盆休みです。なんと盆明けがまた台風です。台風で1週間休んで1日行って、また1週間休まされそうです。休み明けもまたいい映像が撮れるように頑張っておきいきたいと思います。今回もご視聴ありがとうございました。 OK。 うまいね。どれが？冷凍でもうまい。もうどれも美味しいけど、これ美味しいよ。これどうぞ。レモンがあるの。なんでレモン？あ、レモン。そうか、瀬戸田のレモンもらってたの忘れました。ほんと瀬戸田のレモン忘れとった。瀬戸田の農家の方がね、くださるんですよ、レモン。どこで寝とんですか。